3軍の体育館は練習の後人がいないのにボールの音が聞こえるって。ったくバスケやるお化けなんかいるかっつんだよ。チース。あれ、おいおいマジで本当にお化けがバスケを。名前だ名前だ、ごめんなさい申しません。学校に来る部屋もちょっとしません。僕たちが出会ったのは抵抗中学に入学し初めて迎えた秋の日のことでした。じゃあ薄すぎていること誰も気づかなかったってことかよ。1年生で1軍スタメンになった有名人ですから。毎晩残って練習するくらいバスケ好きなんだろ。バスケ好きなやつに悪いやつはいねえ。黒子哲也です、よろしく。覚悟してください。痛いです。なんだそれ、変わってるな。やっぱりやめますか。青峰君、もう一回やりませんか。ああ、お疲れ様でした。ああ、じゃあな。おう、サンキュー。うわ、どうも。ほらよ、それだけじゃ足りないだろう。両手が塞がった状態で歩くのは良くないと思います。お前少しでも上達したくて。すげえな。あのさ、ワンワンで最初に俺がオフェンスだった時なんで騙されなかった。まぐれが当たりました。はあ、まぐれじゃねえな。おう哲、部活途中まで一緒に行かねえ。青峰、掃除が終わっていないのだよ。ちょ、お前緑は何なんだよこれ。ですが、その全てを簡単に超えるくらいに。どうかしたか。いえ、青峰君はすごいですね。は、いつか一緒にコートに立とうぜ哲。特に1年の青峰と神崎2年の井上ってやつの一騎打ちがすごくってさ。何人かは一軍に上がってくるだろう。そっか。あれ、ミネチン、まだ練習すんの。ああ、次にやるときは井上から絶対20点は取る。ミネチンと抱きしん、洗ってない T シャツロッカーに溜め込んでる。お、おせえな。もうどこは悪いのか。バスケ部をやめようと思います。青峰君と一緒にプレーするどころか二軍に上がることもできそうにありません。向いてないものはどうしようもありません。ましてやこの抵抗中学校では一軍の奴らよりも、文字通り誰よりも遅くまで残って練習してる奴が諦めなければ必ずできるとは言わねえけど、諦めたら何も残んねえ。こんなところで練習していたのか。ああ、うわ、マジ、いつから。彼は鉄、まだ三軍。なんだ面白いな、初めて見るタイプだ。期待以上だよ。僕と彼が一緒にコートに立ったのは冬の終わりのことでした。すっげえな青峰、一人で80点は取ったぞ。夏になり青峰君は練習を休みがちになりました。青峰っちはまたお休みっすか。ああ、今日は黒子もな。黒子っちもだが、今のあれに言えることなどないだろうに。鉄、部活は一緒に帰りませんか。最近練習休むことが増えましたね。ああ、俺の欲しいもんはもう、バスケなんてこれからは試合も適当に流して。それはダメです。けどどんなに力が離れてても手加減されたり手を抜かれたりするのは。それに青峰君よりすごい人なんてすぐに現れますよ。そういや俺、神崎の井上から20点取ったことねえわ。稀勢の代わりに黒子を入れる。
他はこれまでと同様勝つぞ。俺はクロコッチと交代。また聞いてなかったんすか。悪い、ついな。今日の青峰の点数は36点です。そうか、積極的に青峰に回せ。はい。一人でやってろよ。もう戦うのも諦めましたってか。相手のやる気まで失せちまったら、もうバスケの何が楽しいんだよ。やっぱダメだわ。俺に勝てるのは俺だけだ。高校のスカウトまた断ったんだって。なんだよ、せえな。練習してこれ以上周りの奴らと差を広げてどうすんだ。前向きに検討しておきましょう。青峰君やろ。誰だあんた。うちはスカウトに力を入れとってな。特に奇跡の世代なんて呼ばれる君らは。でなんか分かったかよ。そうやな、まあ思った通りっちゅうか、うちに来るのはやめた方がええな。ああ、心のどこかで負けたい思ってプレイしとるな。自分と対等、もしくは自分より強い相手を。うちは特にね。だからこそ監督も判断を保留にした。面白いなあんた。考えとくわ。矛盾だらけやけど、あの強さだけは信頼に値しますわ。ベタラメは聞いてないっす。あれでレギュラーっておかしくないっすか。聞くやつ間違えたな。クロコのことをどう思うかだと明石が注目しているようだからな。明石誰っすか。クロコの血液型は A 型だから B 型の俺とは相性が悪いのだよ。まだわかんないよ。そうっすか。新人にボール取られんな。俺とあの人どっちが勝ったと思うすか。それお前、はあ、そのうちわかるよあいつの凄さが。二軍なんですか。保険なのだよ。負けは論外。内容云々の話はまず勝ってからだ。へえ。全員揃ったな、行くぞ。クロコ君、一つ提案なんすけど。何ですか。この試合嫌ですけど、もしチームが負けたらその勝負はどうなるんですか。チームで大事なのは自分が何をすべきか考えることです。何をすべきか。ビビってんじゃねえの。結構強豪らしいけど。しゃーれしゃーれ。抵抗っつっても二軍じゃこんなもんだよ。一軍同時投入じゃねえんだ。どっちにしろ賭けとか無理だったっすね。当たりきっつてかオフェンスチャージング。こんなせこい感じで負けるなんて嫌すぎっす。またずいぶんしゃぼいのが出てきたぞ。バスケなんてできんのか。僕は影だ。点を取る光は奇跡くんです。っていうかディフェンスの眼中にも入ってねえじゃん。点差が点差なんで本気でいきます。今回クロコとキセの二軍同伴を監督に勧めたそうだな。キセはすぐにユニフォームを着る。先にクロコの力を紹介した方がいいと思っただけだよ。クロコの力を見出したのだって俺だぜ。すべきことってのがもし分かったとしても
それが自分を犠牲にしなきゃいけないんだったら。だからすげえと思った。楽しくないですよ。それよりクロコッチって何ですか。それよりクロコッチ、俺バスケにハマりそうっすよ。